1963年、サイリスタ式電力調整器を先駆けて開発した東洋電機。以降60年以上にわたり、パラコンシリーズとして技術を形にしてきました。そして2024年、パラコンは新たなステージへ。従来機種をはるかに凌駕する性能、高機能、次世代オールインワン型単層交流電力調整器 RP シリーズをご紹介します。本装置は電気炉や成形機などでヒーターの微細な温度制御を行うサイリスタユニットです。 RP シリーズには生まれ変わった5つの特徴があります。1、多彩な制御機能を全搭載。従来ではオプション仕様だった各種フィードバックやヒーター断線検出などの機能、新型 RP シリーズではこれらすべての機能を標準搭載しました。さらに電流機能は20倍、低電流、低電圧、低電力は2倍の精度に向上させました。12000通り以上あった型式は共通化でわずか13通りへ。選定や保守品管理を効率化します。2、従来はオプション仕様だった設定機、通信機能を本体に標準内蔵、またパソコンでも簡単設定が可能なソフトを開発中です。3、 CE 規格、ローズ2対応。CE が要求する各種指令に対応し、海外向け案件にもお応えします。規格に対応した高い安全性、対ノイズ性、環境性でより高い品質をお届けします。4、業界では異例の広範囲フリー電源に対応。電源に合わせた選定や予備品が不要となります。また電圧対応で外部機器を使用している場合は余分なコストや盤内のスペースを削減できます。5、ファンや本体の監視機能など高いメンテナンス性と故障診断を搭載。故障前の事前保守を支援します。 RP シリーズの主なユースケース、メリットを紹介します。高精度で複雑な制御が必要な装置に、先端素材の分野では微細な温度制御が求められます。 RP シリーズならその高精度、高機能、高い汎用性できめ細やかなフィードバック制御を可能にします。既存設備の更新に、老朽化設備や保守品対応でお困りの場合も RP シリーズならオールインワンで対応。省人化、省資源化にもお応えします。試験、開発用の最初の1台に、事前予測が困難でトライアルが必要な場合においても RP シリーズの高い汎用性なら自由な制御や設定が可能です。ぜひ一度ご体感ください。高精度な制御機能をすべて標準搭載、通信設定機能を標準内蔵、 CE、ローズ2対応、広範囲のフリー電源対応、ファン、稼働監視などの高いメンテナンス性。これらの生まれ変わった機能で現代のさまざまな温度制御にオールインワンでお応えします。東洋パラコン RP シリーズ。